辛いことがある。でもそれも全部笑って乗り越えていきたい。そんな思いで作った曲です。聴いてください。福来たり。いや、いい感じですね、本当に最高ですね、最高ですね、はい、やっぱりもう主催者によりますから、イベントははい、はい、もう鏡ですからね、はい、本当にもう素敵な主催者やから素敵な皆さんが集まっていいイベントになってる、はい、これもう間違いないと思うんで、本当にそういうことですね、はい、改めて感謝ですね、はい、ありがとうございます。さてさて、残すところね、僕たちラスト1曲になりましたね。さあでございます。と思ってくれるんですか、皆さん、嬉しい。ありがとうございます。ちょっと、他だけ聞いていいじゃん。なんて他だけ聞いていい。ラスト1曲になりました。これ大将どうしようか。俺が一番どうしようかなと思って、いつも思うね。まあでも気持ちはすごい嬉しいですよね。ね、嬉しいね、はい、でもこの限られてるからこそ僕たちもこの、まあ今日は30分って結構長いね時間いただいてるので、30分でも
まあ、人生で考えたらすごく短いかもしれませんけど、この30分に、僕たちの、まあ、2年足らずかもしれませんが思いを全部詰めていこうと思ってますので、最後は、またこれもアルバムに入っているハッピーエンドという曲で、今日は終わってこの後のバトンをつないでいきたいなと思ってます。まあ、本当にね、若いからこそ進む道を選択肢がすごくいっぱいありますよね。2択じゃなくて3択だったり4択だったり本当たくさんある時期がたくさんありますし、僕たちもまあ働きながら音楽をやろうというので、隙間時間で名前をつけて今日も、スーツの衣装で、来てますけども、本当にいろんな進み方があると思います。いろんな向き合い方があって、好きなことをやめる必要は絶対にないなと思ってます。絶対にそれぞれに合った形があるし、それぞれに合ったゴールを絶対迎えれると思うので、夢を諦めずに僕たちも頑張っていくので、皆さんと一緒に頑張ってその姿を皆さんに、見守っていただけたら嬉しいなと思ってます。まあ、全然そんな曲ではないんですけども、そんな思いを込めて最後ハッピーエンドの曲を歌わせてもらいたいなと思います。ラスト聴いてください。ハッピーエンド。しまった「あの頃の僕はただのバカで本当にごめんね」「誰より幸せにしたいのに」「いつも僕だけ幸せで」「疲れて出たきりの日は僕に任せて続けないけど」何も気づいてやれない僕だけど、もっと近くにいたい、やっと見つけた最愛、僕の理解者君だけが、どうすることもできなかった心の闇やそっとそっと消してくれたね。僕が悪魔に取り憑かれて、君は何も言わず抱きしめた。今度は僕が守る、奪うだから絶対君を一人にしないからさ。
てしまうよ。けれど死んだいの I love you を込めてこの歌を今届けていい。二人の記念日も休みのお出かけも何度もすっぽかした僕だけど、もっと近くにいたい。やっと見つけたさや僕の理解者君だけが、ハイターでも取れない錆びついた汚れさ、でもそっとそっとそっと消してくれたね。手拍子ありがとうございました。ハッピーエンドラブストーリー、君と僕の出会いを元に作った、そんな曲さ、この声君でした。ありがとうございます。以上です。キマ時間ライブは終了になります。最後まで一緒に楽しんでいきたいなと思います。キマ時間でした。ありがとうございました。